7回目となるレインボープライドの今年のテーマは違いを超えていくです。メインイベントは大通公園や札幌駅前通りをおよそ3キロにわたって行進するプライドパレードで、 LGBTQ の当事者や支援者などおよそ1000人が参加しました。だからちょっと理解してほしいというよりかは、自分みたいな人間がいるんだよって認識は、してくれればちょっと嬉しいなって思ってます。参加者は多様性を意味するレインボーカラーを身にまとい、誰もが自分らしく多様性を認め合う社会の実現を目指して札幌の街を笑顔で歩きました。